シリコンモールドからレジンを取り外したら、なんか表面がベタベタしているということありませんか？なぜレジンがベタついてしまうのか。そしてその解決方法を5つご紹介していきます。最後の5つ目の方法は特別な道具も必要としません。ぜひ最後までご覧になってレジンのベタベタを撲滅しましょう。本題に入る前に2つ動画設定をご確認してほしいのですが、まず1つ目、字幕が必要な場合は字幕をオンに設定してください。次に2つ目、内容が伝わりやすいようにゆっくりと解説していきます。もし喋るスピードが遅いなと感じた場合は倍速機能をね、ぜひご利用ください。皆さんこんにちは、こうやみです。早速ね、ベタベタの原因をお話ししていきたいと思うのですが、レジンをね、作ろうと思ったとき、このようなシリコンモールドや空枠などにレジン液を流し入れてレジンライトで固めますよね。実際にこちらのシリコンモールドにレジン液を流し入れてレジンライトで固めてみますね。この4つのモールドにレジン液を流し入れました。でね、この1つだけレジン液の種類を変えたのですが、その理由についてはこの後詳しく解説していきます。まずはこちらレジンライトで固めてきます。レジンライトで固めてくることができました。でね、こちらを触ってみると、この音聞こえるかな？手袋がレジンに貼り付く音がするのですが、こちらのレジンすべてがベタベタとしています。で、このベタベタはそもそも何なのかというと、硬化不良を起こしているレジンになります。硬化不良というのは、レジンを固めている間に何らかの不具合が起きてうまく固まらないことを硬化不良と呼びます。なぜ硬化不良を起こしてしまったのか。一番よくある原因が硬化不足が挙げられます。レジン液を購入すると説明書が付属しています。そのね、説明書に硬化時間というものが記載されているのですが、こちらの硬化時間を守ると硬化不良を起こしやすいです。なぜ説明書に従ったのに硬化不良を起こしてしまうのか。このね、説明書に記載してある時間はメーカーさんがね、実際に実験をして導き出した数値だとは思うのですが、そのね、メーカーさんが実験を行った環境とあなたの環境には違いがあります。例えば、温度や湿度、それから使っているレジンライトも違います。このように環境や道具が大きく異なれば結果も異なってきます。また、今回は透明のレジン液をただ注いだだけですが、実際にね、レジン作品を作るときには、このような着色料を混ぜて色をつけたり、このようなパーツを封入したりします。レジン液に色をつけたり、パーツを封入すると、レジン液の中に入る光が遮られてしまいます。レジンは光を照射して固まる液剤なので、光が遮られてしまったら、硬化時間が変わってくるのは当然になります。では、どれくらいの時間固めればいいのかというと、説明書に記載のある
2倍から3倍程度の時間、光を照射してあげてください。使っているレジンライトのワット数によっては、もっとね、この時間を長くしなければいけないのですが、だいたいね、説明書にはワット数の記載もあります。そのね、説明書に記載のあるワット数のライトを使った時に2、3倍になります。ワット数が低いものを使うときは、さらに効果時間を伸ばしてあげる必要があります。では、皆さんが気になっているベタつきの解消方法をご紹介していくのですが、レジンのベタベタを解決する方法、一つ目が、このベタベタのレジン液、もう一度レジンライトの中に入れて光をたっぷりと照射させます。実際にこちらのレジンに光を当ててきます。レジンライトを追加で当ててくることができました。それでね、先ほど言うのを忘れていたのですが、このようなシリコンモールドを使って作品を作るとき、レジンライトってね、上側から光を当てる構造をしているものが多いのですが、上から光を当てるだけだと、底の方まで光が届きません。なので、シリコンモールドをひっくり返して、裏側からもレジンライトをしっかりと当ててあげることで、このね、底の方までしっかりとライトの光を当てることができます。ではこちら、硬化熱が冷めていることを確認してから、モールドから取り外していきます。追加でレジンライトを照射したら、こちらのレジン、見事にベタつきがなくなっています。レジンライトを追加で照射したら、ベタつきがなくなりました。効果不足の場合は、このようにライトを追加で当ててあげるだけで、ベタつきを改善することができます。でね、効果不足の場合は解決するとお話ししたのですが、効果不足でない場合は、この方法で解決することはできません。先ほど一つだけね、レジン液の種類を変えたとお話ししたのですが、そのね、一つだけレジン液の種類を変えたものがこちらになるのですが、こちらはね、未硬化レジンが出ないレジン液になります。でね、この3つは未硬化レジンが出るレジン液を使っています。なのでね、このね、レジンと同じだけレジンライトを照射したにもかかわらず、こちらのレジン、ベタつきがまだ残っています。レジン液は基本的に未硬化レジンが残らないものが多いのですが、価格帯がね、安いものだと、このように未硬化レジンが残ってしまうレジン液というものが存在します。100円ショップのレジン液は特にね、未硬化レジンが残ってしまうレジン液が多い気がします。このね、未硬化レジンが残るレジン液はいくらね、ライトを当てても、このね、ベタベタがなくなることはありません。では、このように未硬化レジンが残ってしまった場合、どうすればいいのか、解決方法を4つご紹介していきます。レジンのベタベタの解決方法2つ目は、こちら UV LED コーティングレジンになります。こちらはね、星の雫なのですが、星の雫でなくても構わないので、コーティングと
と記載のあるレジン液を使います。なぜコーティングと記載がなければいけないのかというと、これからね、このレジンの表面にこちらのレジンを塗っていくのですが、通常のレジン液は薄くね、レジン液を塗り広げると硬化不良を起こします。普通のね、レジンはね、ある程度厚みを持たせて硬化することを前提として作られているレジン液になります。なのでね、薄く伸ばし広げようと思うと不具合が出てしまいます。一方、このコーティングと記載があるレジン液は、薄く塗り伸ばすことを想定して作られたレジン液になります。逆にね、このコーティングレジンは、普通のレジン液のように厚みを持たせることはできません。薄く塗るためだけのレジン液になります。それではこちらをベタベタレジンに塗っていきます。こちらのね、コーティングレジン、すごいね、粘度が緩くなるので、量を間違えるとこのようにね、横から溢れてきてしまいます。なので、溢れてきてしまった場合は、少しね、ピンセットなどでレジン液を持ち上げて、で、このね、下にね、レジンがね、くっついちゃっているのですが、このレジンがくっついている場所を避けて、乗せて、よし。レジンライトで固めてきます。固めることができました。表面がつるっと仕上がっています。レジンのベタベタの解決方法3つ目は、こちら、ノンワイプトップコートジェルを塗っていきます。こちらはダイソーで購入したものですが、もちろんダイソーでなくても大丈夫です。こちらのセリアのトップコートや、これはね、ラメが入ったラメコートと呼ばれるものですが、こちらでも大丈夫です。ただ一つ注意してほしいのが、ここにノンワイプトップコートと記載があるのですが、このノンワイプトップコートと記載があるものを使ってください。では、こちらのダイソーのトップコートをベタベタレジンに塗っていきます。塗ることができましたら、ライトで固めてきます。固めてくることができました。指で触ってみますね。ベタつきもなく、ツヤっと仕上がっています。レジンのベタベタを解消する方法、4つ目は、じゃん！こちらマニキュアのトップコートになります。このマニキュアのトップコートを表面に塗っていきたいと思います。
落ちた。よいしょ。びっくりした。ピンセットで少しギュッギュッとしてレジンをテープに密着させます。びっくりした。急に落ちてきた。そうしましたら、もう一回ね、トップコートを塗って表面をきれいにしてあげます。そうしましたら、乾くまでこのまま放置します。で、こちらが乾燥するのを待つ間に、レジンのベタベタの解消方法、こちらが最後になるのですが、5つ目をご紹介していきます。まず、ベタベタレジンをシリコンマットの上に乗せます。そうしましたら、こちらを太陽の光が当たる場所で放置します。天気のいい日なら1時間程度、曇りの日なら2、3時間程度、雨の日や風が強い日は、室内の太陽の光が当たる場所で放置してあげてください。ではこちら、太陽の当たる場所で、今日はね、天気がいい日なので、1時間程度放置してきます。こんな感じで日光浴させてあげています。風の強い日だとね、土が舞って、レジンの表面にくっついてしまうことがあるので、その場合はね、透明な容器などを上にかぶせてあげてください。あとね、今は7月なので、太陽の光がね、すごいね、強いのですが、もし冬場に行う場合は、2倍くらいの時間をかけてあげると安心です。太陽の光をたっぷりと浴びせることができました。今日ね、思ったよりも日差しが強くて、10分程度かな ?10 分程度経ったらね、もうね、ほとんどベタつきがなくなっていたので、15分程度太陽の光を当てたのですが、それで十分だったね。1時間も必要ありませんでした。今回は5つのレジンのベタベタの解決方法をご紹介してきました。まず1つ目がレジンライトを追加で照射する。そして2つ目がコーティングレジン液を表面に塗る。そして3つ目がダイソーやセリアでも購入することのできるノンワイプトップコートジェルを表面に塗る。そして4つ目はマニキュアのトップコートを塗る。そして最後5つ目は太陽の光をたっぷりと浴びせました。今回5つの方法をご紹介したのは、あなたに合ったベタベタの解消方法を見つけてほしいので5つご紹介しました。例えばね、コーティングレジンがね、一番レジンとの相性はいいのですが、コーティングレジンはね、通販でないとなかなか手に入れにくいです。通販を使えないという方もいらっしゃいますよね。そういう方は、100円ショップ、ダイソーやセリアでも手軽に購入することのできるこちらのノンワイプトップコートがおすすめですし、また、このね、太陽光はすごいね、手軽な方法なのですが、時間が少しかかってしまいます。時間を短縮することを重視する方には、こちらのコーティングレジンがおすすめになります。ちなみに私はどの方法を使っているのかというと、一番よく使う方法がコーティングレジン液を使う方法です。特にね、ベタついていない時も、少しね、ツヤ感が足りない時、コーティングレジンを塗ってあげると、ツヤっと仕上がるので、
すっごいおすすめです。